はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィジです。ファミスタクライマックス、続きをプレイしていきましょう。今回からはドラゴンズの3連戦ですね、早速イベントを見ていきましょう。ここ最近の連勝、そうですね、前回ヤクルトとの3連戦3連勝しましたからね。今日の試合はそのおかげもあって選手全員の調子が上向きですということですね。ファミダス引くの忘れたので、次の試合の前にファミダス引いていきましょう。全員選手が確かに好調な顔してるな、スタメンは。これはレフト落下点に入ってますね。ドラゴンズはね、ちょっと今季微妙な、今季っていうかね、落合 GM になってからあんまり、まあ、個人的にはですけどね、いいイメージがないんですが、ここは4連勝を目指していきましょう。で、守備位置を今ノーマルにしてるんですけどね、画面左側に出てる。これがその、内野の守備位置もノーマルなのか、外野の位置がノーマルなだけなのかっていうのはね、ちょっとね、正直よくわからないんで、戻してます。守備がね、結構そのもたつく場面があったんで、後ろめにしたいなという意図から、ボールをね、後ろに反らさないためにという意図から、守備位置後ろめっていうのをよくするんですけど、守備位置後ろめにしたいのは外野ではなく、実は内野だったりするので、それに効果があるのかっていうとね、ちょっと疑問なんですよね。さあ、得点圏にランナーを置いて、どの上、よっしゃー、これうまく打ったんじゃないか。チェンジアップだったと思うんだけど、二塁はアウトか。今の当たりで、二塁にタッチアウトになってしまうっていうね。うわー、これは森野にうまく打たれたな。ノーアウトランナー二塁、せっかくの堂上のタイムリーが無駄にならないように。うわー、一塁線を抜かれちゃったな。ノーアウトランナー二塁か、まずいな。同点でなんとか抑えたいけど、6番遠藤はセカンドフライに打ち取って、これでワンアウトランナー二塁。こっからね、ドラゴンズの方も下位打線になっていくと思うので、しっかり抑えていきましょう。今日はもう継投を視野に入れて、しっかりとこの回確実に抑えるのを念頭に入れましょう。だー、ポロってる。これは内野ゴロだったらゲッツー。なー、外野の頭を越えていくか。さあ、ワンアウトランナー三塁二塁。この回なんとかこの1点差のまま終えたいですね。これ以上点差が開くとまずいことになる。で、1番に戻ってきますね。亀沢に戻ってきます。これはレフトが落下点に入る、ライトが落下点に入る。よし、なんとか1点差で終えることができたんで、この回にしっかりと点を取りに行きましょう。まずは
中井がツーベース。そしたら確実に送っていきましょう。ランナーを三塁に進めたい。これうまいぞ、この送りバントうまい。よし、ワンアウトではなくノーアウト三塁一塁っていう理想的な展開になったな。チェンジアップに空振り。これはゲッツーでもいい。でーホームー、タッチアウトか。うーん、今のは待ってもよかったかな。三塁はこれゲッツーにならないね。よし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 、まあいいでしょう、同点に追いついたんで。でここは代打を送っていきましょう。代打はそうだな、調子がいいのが天谷、脇谷、あとは立岡介護士もいいけど、まあ天谷にしましょう。ここは頼むぞ。抜けろ。よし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 、逆転だ。いやー、コンピューターの守備も結構まずい守備多いよな、こうやって見ると。これも抜けるね。しかも足の速い荻野なんで三塁余裕でしょう。いや、荻野最強説だなこれ。あの、僕このチャンネルのこの動画、まあミカミックスも含めて見ていただいている方はあれなんですけどね、千葉県民なんで、まあ、ロッテはね結構好きな方なんですけど、大井のますます好きになるな、こんないいプレーを見せられると。でそうなるとリードをしている3回といえば、そうです、西村健太郎です。よっしゃー、ファールで追い込んだら殿下の報道、フォークで空振り三振。ショートライナーであっさりツーアウトまで来たぞ。最後は森野をライトフライに打ち取って4連勝。いやー、打線好調はね、やっぱり荻野ですよ、荻野。荻野が半端ない。で、この後は忘れないうちに、ファミダスをね、引いていきたいと思います。先発1人引いて、野手5人引きましょうが、ホームランの打てるね、長距離、パワー B 以上のバッターが欲しいな。でイベントですね、今日は打点を上げた選手の経験値がアップするよということですね。じゃあその前にファミダスを引いていきましょう。公約通り先発1人引いて、あとは野手、まあ、例によって5人引きましょうか。じゃあまず先発から、ちょっともいいよね、野手引いて先発。まずじゃあ先発1人引きましょう。さあ来い、菊池雄星か。これはでかいぞ、菊池雄星をゲットした。やった。菊池はね、去年から先発に転向してますよね。以前はね抑えをやってた時期もあったかなって記憶があるんですが、いやー、菊池雄星はでかいな。で渡辺亮、渡辺亮2枚目じゃないかな。広岡、非凡な長打力を秘めた若手とはいえパワー D だからな。エリアン、エリアンってちょっとわからない選手だな。左右両打席から鋭い打球を放つ助っ人内野手ってことは、これはスイッチバッターなんですかね。で荒木ね、走力が B、まあ、走力の高い選手はね。おお、小林が3枚目だ。よしよし、
小林は3枚目。まあ、今回ね、菊池が弾けただけでも全然ありですね。早速じゃあ先発に菊池入れ替えましょう。チームポイントがね、菊池クラス入れるとどうなるかっていうのが気になりますけど、菊池は絶対入れたい。となると、今村はフォーク持ちの先発なんてローテから外したくないので、誰を入れるかって話ですね。投手でいうと菊池を杉内とも外したくないんで、そうなると、まあ、同じスライダー持ちの高崎をちょっとね外しましょう。で、これによってチーム PP が625でちょっと溢れてしまったので、その分誰か外さなきゃいけないんだな。となると、誰を外すかって話ですが、岡本を外すか。すまん、岡本。外れてくれ。あ、スキルとか装備できるんだ。そうなんだ。これちょっと知らなかったな。で、そうなると、これで外したいんだけど、外し方がわからない。どうすれば外れるんだ、こいつは。これを外すには、これで外れるね。これで605になったんで外れたでしょ。で、スキルだよ、スキル。わお。荻野外しちゃった。スキルをそもそも持っていないっていうね。それが分かっただけでもよしとしましょう。じゃあ、これで進めていきましょう。菊池雄星が先発するのは、次の試合かな。まあ、今日はね、今村ですからね。フォーク持ちの今村。5連勝も見えてきたぞ。空振り、これなんですよ。このね、フォークがある以上は、負ける気がしない。追い込んだらもうね、こっちのもんですからね。うまい。守備も冴えてるね。そして、荻野。よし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 。これ荻野ツーベースだな。そしたら2番荒木は送りバントで得点圏にランナーを進めましょう。しかもこの送りバントが切れてっか。まあ確実に送りましょう。おお、しかもフィルダースチョイスをしてくれるというラッキーだ。これで岡島だな。抜けてく、抜けてく、抜けてく。いやー、すべてがうまい具合に噛み合ってるな。ここで堂林が一発欲しいけど、これも抜けてくね。これはダメか。まあ、ゲッツーにならなかっただけでもよしとしましょう。
これはファールフライですね。バックネットを越えていきます。なあ、これはショートが追いついて、まあ、この回2点先制点を挙げた形ですね。まあ、今村なんで、ここはね、うだー、うまくすれば完封もありかなと思ったんですが、森野に先頭打者ヒットですね。で、しかもこれでノーアウトランナーが二塁一塁。松井に三塁線を抜かれてしまいましたが、まだまだですよ。追い込んだら、そうです、フォークボール。で、あー、パスボールか。これでワンアウトランナーが三塁一塁ね。パスボールやめてくれよ、小林。フォークボールを多投させるけど、こっから。よし。ツーアウトまで来ましたね。で、来ました。ここは怖いんで、フォークボールを連投して0点で抑えましょう。よし。で、パスボールをした小林くん。これは、センターが追いつきます。今村も初球を打ってファーストフライ。そして、荻野。これは、初球を打ってサードフライですね。荻野はやっぱ転がした方がいいな。転がすとね、荻野の場合、ランニングホームランがありますからね。前回、この1個前のね、ファミスタクライマックス、ご覧いただいた方は、荻野がなんと同一カード3連戦の中で、ランニングホームランを2回放つってね、俺、偉業中の偉業だと思うんですけど、やってのけましたからね。かつて、この長いプロ野球の歴史の中で、そんな選手、いたのかな？にゃ、これで今村が、へばったな。もう、こっから。伝家の宝刀。フォークボールが使えないんですが、もう2アウトなんで、なんとか。このまま行ってほしかったけど、抜かれちゃったかな。これでスリーベースになるね。そしたらここはピッチャーを変えてあげましょう。今村はね、よく投げてくれたので、今村から、そうです、西村健太郎です。西村といえばね、もうこのフォークボールですよ。やっぱり西村がもし故障とかしたらもう終わりだな、このチーム。よし、西村のフォークボール4連休、4連投。いやー、だいぶ、なんか操作にも慣れてきたし、いい感じになってきましたね。お、これで、プレイヤーポイントが、チームポイントが635まで上がりましたね。これで選手戻せるな、1人。控え野手1人入れましょう。さあ、今日の試合で三振を奪った投手の経験値がいつも以上もらえますよっていうイベントが発生してます。これは今村だったらね、確実に三振取れるんですけどね。もしくは勝利してる場面だったらまた西村投入でフォークボールで空振り三振かな。では野手リストの中から1人入れましょう。誰を入れるかだな。走力の高い選手入れたいので荒波を入れよう。じゃあ、645か。ちょっと高すぎるか。となると、
走力の高い重信は入らないか。となると明石、谷口、亀沢、実松はいらないしな。しょうがない。遠藤を入れましょう。これでいいかな。635、630なんで5ポイントを入れられたってなると、入れられたかもしれなかったな。まあいいでしょう。お、菊池雄星だ。雄星がしっかり空振りを取ってくれれば、しかも速球が157キロになってる。決め球スライダーでセカンドゴロ。そしたら最後はスライダーだ。スライダーでショートゴロですね。菊池の球速157キロはあれだな、ちょっと魅力あるな。さあこれで1回の裏、荻野ですね。いやー、これはさすがにアウトだね。このボテボテの当たりは荒木が出塁ですね。内野安打。そして3番岡島。強振したけどボテボテの当たりだ。どうだ？これは初のホームランか？いやー、ホームランにはならないか。ただ当たりはすごくいい当たりでしたね。今までの中で一番飛距離出たんじゃないかな。んで、4番の堂上ですね。だー！ヒットになるかと思いましたけどね。センターが突っ込んできましたね。そうなると、いよいよ、投手陣もね、今村、菊池、杉内って3本揃ってきたんで、そうなると欲しいのが、やっぱ4番を任せられる長距離の打てる野手が欲しいなぁ。だあ、山本が落球しやがった。154キロのストレートで追い込んだら、ちょっと噛み合わないな、投球が。これで追い込んだので、今度こそ三振が欲しい。なかなかスライダーだと三振が取れないな。一塁はセーフ。これでツーアウト、ランナー三塁一塁ですね。これはレフト落下点に入って岡島が抑えます。なんとか0-0できてるな。そしたらこの回あたりに1点取ってあげたいけど、中井が2塁だ。コロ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 ボールが転がってるな。で、吉川はこれ送りバントだな。よし、オールセーフだ。このフィルダースチョイスのパターン多いね、コンピューターは。これはファールか。これはショートフライですね。よし、これは抜けるでしょう。しかも二塁ランナーも帰ってこれるんじゃないか。じゃあ小林の走塁をミスってしまった。1点止まりになったな。2点目取れましたね、今の。二塁ランナー帰ってこれたけど、ちょっと操作をミスってしまいましたね。そしたら、菊池が打たれてしまって、これでノーアウトランナーが1塁。ここまで菊池まだ三振取れてないんだよな。送りバントで来るのか、カムサは。これで
追い込んだのでスリーバントでね失敗でワンアウトになりましたね。大きいな、スリーバント失敗は。で、藤井の強振怖いな。2球続けて強振でファールボール。いや本当に三振が取れないな。これはレフト前に落ちて、ツーアウトランナーが二塁一塁ですね。うん、大きい当たりだぞ、大丈夫か。あー、落下点に入った、危なかった。なんとか1点差で勝利しましたね。いやー、菊池の完封、まあ三振は取れなかったですが、まあよしとしましょう。いやー、すごくいい感じで来てますね。はい、というわけで今回はドラゴンズとの3連戦をお届けしてきました。いかがでしたでしょうか。なんかだいぶ操作にも慣れていい感じになってきました。もう難易度を途中で上げられるのかな。もしね、難易度途中で上げられるんだったら、もう少し慣れてきて、余裕が出てくるようであれば、プレイの難易度をね、今普通にしてると思うので、普通からちょっと上げていきたいなと思っています。で、ショップちょっとねこの後覗けるようなので、ショップを覗いていきたいなと思うんですが、その様子は次回お届けをしていきたいと思います。というわけで今回はここまでにしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。